はい、じゃあサムくん、今日はね、ヒールウォークをね、左右で歩きながら途中にお座りマテや伏せマテを入れてやってみますよ。ね、そこで伏せしてんの？じゃあ、いくよ。はい、サム、ついて。もっときれいにしよう。ついて。ついてダメ。そう、そうだね、そうそう、そうなんですね。じゃあ、いくよ。はい、ついて。そうそうそう、いいね。はい、いいよ。そうそうそう。はい、じゃあ今度移動しますよ。スイッチ。それ違う。スイッチ。そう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 。間違えちゃったね。そう。じゃあ今度右側行くよ。はい、あとへ。そうそう、いいよ。そうそう、いいね。はい、上手ね。はい、こっちこっちこっち。じゃあこっち向きますよ。そう、きれいにぴったりついてるけどね。はい、そのままね。ね、ついてて、そう。よ、スイッチ。そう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 。そう、もうちょっと、最後はちょっとイマイチじゃない。もう一回やろう。はい、いくよ。スイッチ。そうそうそう、後ろまで行って、そうそう、きれいにね。じゃあここでちょっとスイッチの練習しようか。はい、スイッチ。そうそう、いいよ。そう、もうちょっと斜めになっちゃう。そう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 、直したね、今ね。もう一回、はい、スイッチ。そんなとこでダメでしょう。もう一回よ、スイッチ。こっちまで、そうそう、後ろまで行ってきれいに、そうはい、もう一回スイッチ。そう、ちょっと斜め、そうそうそうね、まっすぐね。はい、もう一回スイッチ。こっちまで、左側が曲がっちゃうんだね。はい、ね、じゃあこれでちょっと歩きますよ。はい、ついて。はい、よし、ついて。そうそうそう、いいね。で、今度待ってきますよ。待て。まだだよ。よし、そうそうそう、ちょっと向き変えたでしょ。はい、今度伏せてね。伏せて待て。そう、すごい反応いいね、今。よし、そう、上手だった。今もすごい上手ね。いいよ。はい、はい、こっちね。じゃあ今度右側でやってみますよ。スイッチ。こっちね、さっきやったスイッチね。そう、そう、いいよ。はい、じゃあいくよ。はい、あとへ。あとへ。そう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 。そう、待て。こっちも同じようにできるかな。よし、そうそうそう、いいね。大丈夫だね。右でもちゃんとできるね。はい。でもうちょっと歩いて、こっち側でようね。はい。伏せて待て。そう。まだ待てだよ。待って、すごく落ち着いてるね。はい、いいですよ。ね。はい、よくできたね。じゃあちょっとね、久しぶりにね、ゴロンとバンをね、最近ちょっと復習してるんでね。いきますよ。バン。よし、そうそうそう。ね、もう一回いくよ。バン。もう一回、バン。そうそうそう。いいよ。じゃあ今度はゴロンと。ゴロン。忘れちゃったかな。もう一回いくよ。ゴロン。それはね、さっき言ったバーンだよね。ゴロン。そうそうそう、ゴロンこっちね。もう一回いくよ。ゴロン。ゴロン。そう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 、できたできた、いいね。じゃあ今度バン。バン。もう一回。バン。そう、よし、そうですね。はい、もう一回いくよ。バン。いいよ。はい。ゴロン。もう一回ね。ゴロン。そう、できたできた。なんとか聞き分けたね、最後ね。